小戸公園とは、福岡県福岡市西区小戸2丁目6一にある、風地公園。福岡市西区小戸にある市の風地公園。当初の面積14ヘクタール、現在は17.3ヘクタール、第3基層からなる、昇給料及びその周辺の低地の海岸に位置する。生の松原、今津湾を望む、継承地で、1942年、防空領地として、 都市計画公園に決定。1949年から整備開始されたが、東側にあった炭鉱の公害による地盤沈下のため、海岸侵食が進んでおり、当初は護岸埋め立て、排水口工事を主とした。1961年には、暴風のため沿岸の堤防が決壊、鉱山のボタ山火災で松林が枯れる被害もあったが、現在は、 沿岸から丘陵にかけて芝生公園、遊歩道、展望台などの施設がある。丘陵部にはオド台名人があり、ボール屋跡も残る。なお海岸近くの海中にあった貝原駅圏が編纂した俗風土奇襲に御前立てと見える前腕を並べたような石は地盤沈下のため今日では見られない。オドヨットハーバー公園の南西に隣接する私立ヨットハーバー。 1949年開催の高校総体を機に整備が進み、1979年に整備が完了した。面積5.3ヘクタール、校内及び埋め立てによる造成地に、クルーザー150隻、ディンギー350隻を収容するほか、夏にはヨットスクールも開催される近年は、福岡出身タモリにより、タモリカップ。 福岡大会が開催される会場の一部となっている。現行ボール郵便番号819-0001、福岡県福岡市西区おと2丁目61、福岡都市高速道路環状線、ももじランプから車で約10分、福岡市営地下鉄名の浜駅から徒歩25分、タクシー約5分。ありがとうございます。